であり、相模国三浦郡、大田和村を本願地とする。官務兵士三浦氏の一族、三浦義明の子、大田和義久が、領地の名前を名字として称したのが始まり。義久の子犠牲は、いとこの和田義盛の乱には、義盛に組みせず、北条氏について生き延びた。さらに法事合戦で一族の三浦安村が謀反を、起こした時も、北条時折に従っている。 1333年に、吉久の五代目の子孫の太田は吉勝は、新田吉定の鎌倉討伐に馳せ参じてその参加に、入り、先行を挙げた、三浦義明。太田は吉久。吉成久森久村。義期、重吉へ義吉松久目久し茂秀吉種久し親。義縁。義人幸秀し義吉安吉へ。 議高衆議議長、吉武吉貞義明寺義金、名宗吉忠明。吉金義高行義の力を義高義明義記。ありがとうございます。